トゥース、皆さんこんにちは。今マドレーヌ寺院に来てます。マドレーヌ寺院ね、パリの中心にございます。目の前がアソンブレナショナルですね、国民議会です。で、真ん中の塔がコンコルド広場にねありますオベリスクですね。なのでここからは歩いてシャンゼリゼにも行けるという距離で、でなんでここに来ているのかというとですね、ここはもう、ね、グルメさんは絶対に避けて通れないところなんです。マドレーヌ寺院を背にして、この間のチョコレート特集でご紹介したパトリック・ロジェさんのお店があります。で、この後ろにはですね、フォションの本店があります。さっき見てきたんですけど、今閉店中でちょっと悲しい雰囲気だったので、あとですね、エディアールだとかトリュフのお店ですね、トリュフのお店があったり、キャビアのお店があったりですね、もうとにかくグルメの方には外せないスポットです。はい、で向かい渡ってきて、ここに建造さんがあって、デカトロン大人気のスポーツ用品店ですが、その横にですね、イケアがあります。ここはタダで使えるお手洗いスポットとして私が重宝しているところでございます。全部カフェとか閉まっていて、今もうね、お手洗いに行くところがなくて、街出るのがもう緊張、ハラハラしながら外出てます。はい、こちらが眉油です。あの瓶詰めにしてくれますね。白トリュフのねマスタードとか美味しいです。今日私がなんでこのマドレーヌに来ているのかというと、年末からですね、チョコレートギャレットデロワとスイーツが続いたんですけど、まあ、いい加減にですね、ちょっとこう胃を休めようかなとも思いつつ、あのいつロックダウンになるかわからないという不安がありまして、まあうちに取っておこうと思って、ちょっと駆け込みでマカロン特集をしようと思いますので、今日はもうマカロンといえば本家本元ですね、ラデュレの本店にまず来てみました。はい、マドレーヌ寺院向かって、はい、右側です。はい、こちらがラデュレの本店ですね。こちらに最初パン屋さんとしてオープンしたんだそうですけれども、あ、ウィンドウもね可愛いですね。はい、じゃあマカロンね買っていきましょう。そしてラデュレのあるロワイヤル通りをこちらに入っていきますね。サントノーレ通りというところに入ってきました。これ今ですね、まあ、ルーブルの方に向かって歩いている感じです。マックスマーラとかね、あとロンシャンですね、ロンシャンの大きな本店がありますここね。ひたすらまっすぐ歩いていきまして、スキディバムスキディブーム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 スキディバムあああスキディバムスキディブーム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 スキディバムあああ Ils sont bien 15 millions rivés à la télé Engloutir le vide d'une fausse célébrité。の交差点に来てます。シャネルの本店がこのカンボン通りにあります。でここ大きなディオールになりましたね。でそしてこちらにですね、ポーランドのこれ教会があるんですけれども、この教会を入ってまっすぐですね、このカンボン通りを前に進みますと、幼児山本さんのお店前を通って、あ、すぐ横ですね。はい、こちらです。はい、マカロンの2大メゾン、もう一軒ね、ピエール・エルメさんのお店に来ています。ピエール・エルメさんといえばラデュレからね独立されて、もうマカロンの一大ブームを作られた方ですけれども、パティシエ界のピカソっていう風にね呼ばれるように、21世紀一人だけパティシエさんを選ばなければいけないと思ったらですね、私は多分ピエール・エルメさんだと思うんですね。菓子のこの業界に革命を起こした人だと思います。オートパティスリーといって、まあ、オートクチュールみたいにですね、木に格を上げてしまった天才だなというふうに思って尊敬していますけれども、今までそのラデュレのマカロンを食べたり、ピエール・エルメさんのマカロンを、まあ、別々に食べてたんですけれども、食べ比べをしたことがないので楽しみです。Sinon ça fait 34 degrés. Oui.
い、で今マカロン買ってすぐですね、右に曲がったこの通りにこちらのエピスリよいしょダローザというところがあるんです。今ねちょっと閉店してますけれども、このですねダローザの干しぶどうをソーミュールにつけたものをチョコレートコーティングしたものがあって、それをなんかあのキムタクさんがおすすめされたらしくて、うん、閉まってます。あのそれ私日本からいらっしゃったお客様に教わったんですよね。ダローザのレーズンチョコどこですかって、何ですかそれみたいな、結構ね私の方がお客様に教わるということもですねしばしばございまして、今結構ねあのインスタとかでいろいろこう情報出回るの早いじゃないですか。なのでねあの現地にいる私たちとかフランス人が知らないのに日本の方にものすごい人気で、まあ、このダローザのチョコレートがいい例でしたけど、フランス人誰も知りませんでした。でお味はどうかというと、私基本的にレーズンが好きじゃないっていうか、あんまりときめかないものなので、それでも美味しいなと思いました。確かに、うん、口に入れた感じの食感とかもね美味しかったですよ。でこのちっちゃい細い道をまっすぐ行きます。もうね今ねあの映せないですけど、下見ながら歩いてないとワンちゃんの落とし物が多いのなのって、これね動画とか撮りながらですね歩くのもなかなかスリにも気をつけなきゃいけないし、犬のワンちゃんのね落とし物も気をつけなきゃいけない、大変です。もうねバンドーム広場見えます、ね、こちらにですねムーリスのお菓子屋さんがあります。セドリック・グロレさんというですね、またこれも武将髭、はい、最近みんなねパティシエさんねタトゥーをしていて、武将髭のなんかイケメンのパティシエさんばっかりで、なんでだろうなって、まあね最近のフランス人の男性みんなそんな感じなんですけど、今こうアーケードの下歩いてます。ここにね、はい、もう一軒ラデュレがあります。ここで買ってもよかったんだけど、ここのが種類があるかな。ここはねチョコレートが豊富でしたね。チョコレート専門でやってたような気もしたんですけど、いやマカロンもあるか。箱によってねお値段違うんですね。目の前にこれねルイ・ヴィトンなんですが、まあ、新しい比較的新しいルイ・ヴィトンです。ここねバンドーム広場のルイ・ヴィトンです。あのですね皆さんぜひルイ・ヴィトン様でお買い物されるときにはこちらにいらしてください。はい、見えますか。前にねエミリーの時にもお話しましたけど、はい、太陽王ルイ14世が作らせたバンドーム広場です。でこのサントノーレね、はい、アレクサンドル・ド・パリ有名なあのお高いこのですね髪の毛のアクセサリー売ってるお店があります。はい、こちらゲランですね。ゲランの香水イザベル・マラン、とにかく、はい、ゴヤールもあります。マルコリーニさんもあるんですけど、今回はあえて違うお店行きます。はい、ゴヤール様です ね。私はこのジャンポール・エヴァンさん、はい、ジャンポール・エヴァンさん、ちょっとね分かりにくいんです。お店がね外にないんですよ。231番、ね、中入っていくとあります。でここなんで私がマカロンでおすすめするかっていうと、まあ、チョコレートも美味しいんですよ。チョコレートもねモフの称号を持っていらっしゃるので、もちろんショコラティエなんですが、私は彼のマカロンが好きです。はい、チョコレート職人さんなので、こんなね素敵なエッフェル塔とかハイヒールでチョコレートを作られています。もちろんチョコレートも素晴らしいんですが、お菓子もねありまして、お菓子もとっても美味しいです。あのこのスフレチーズケーキみたいなのがね私はすごい好きですね。はい、じゃあマカロン買いますね。 Je vais prendre des macarons s'il vous plaît. Alors Je vais prendre 3 vanilles, ça c'est sûr. Ah oui, alors vous avez une boîte de 10 il me semble. Oui, je vais prendre la boîte de 10. Trois chocolats framboises, il me semble. Framboisines, je crois. Ouais. Ensuite, je vais prendre deux passions. Et puis, je vais prendre aussi deux. Pardon. Un pistache. Et puis un. Est-ce que j'ai pris passion ? Oui, j'ai pris passion. Hein. Il reste un, c'est ça ? Je vais prendre yuzu, tiens.
skiddy bum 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 skiddy bum